2016王道トレンドにやってまいりました。で、毎年、これ開かれてるんですもんね、去年も来ましたかね、うちはね、去年も来て、まあ今年ということでね、どんなブースが出てるのか、それからね、どんなおなじみね、皆さん、お楽しみのキャンギャル、ね、これをちょっと取材してみたいと思いますね。入り口にいるんですけど、まあこの程度は取材しません。ね、これぐらいは毎回やってんじゃん。別に。どうだ。今日は人が。すごいいっぱい、ね、土日ね、開催、土日開催で、で、お二人はあのオクタエンタープライズのブースにいるんですか、はい、今日何人いるんですか、女の子5人ぐらいです。じゃあ、最初に悪いの出して、後からいいの来るっていうね。いやはい、それでは、まだ頑張ってください。はい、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 さあ、それでは中にね、行きましょう。ポートメッセ名古屋で行われたカスタムカーイベントオートトレンド2016。広い会場内に所狭しと並べられたカスタムカー。さあ、一体どんなイベントなんでしょうか。あ、できました。これできた、できた、できました。長いやつ、長いやつ。おお、うん、おー、立派な継ぎはぎだらけだ、うん、立派な継ぎはぎだ間に合いませんでした。言いましょうか。こういうのを世に言う未完成っていう未完成です。そう、エアサスも入ってます。エアサスも入ってる、はい、あ、だって未完成でしょ。ちょっと待って、汚ねえなおい。さあ、ベース車両、今更ですけど、何でしたっけ。ワゴン R、 ワゴン R を、リムジンにしようという、ね、はい、そうです、本当にありがとうございます。分かりやすくどこでつないであるかっていうのはね、こことここでつないだっていう、つないだということね、はい、はい、ここで充填ができる。あ、見て、本当にコンセントになってるの。こっからまだ仕上げていくの。そうです、そうです、本当に、はい、はい、あ、うん、ちゃんと乗れるように内張り付けてやれるように。だ、そこまでしないかもしれない。イベント用で、イベント用でね、継ぎはぎを直すぐらいで。そしてこちらね、これ今回スポンサーさんで、はい、やってくれてる方だということですね、うん、はい、まあ、そんな人のためにも一回窓開けてみましょうか、うん、よくわからんけど、はい、まずは、うん、ここから入って、うん、動くようになるんすか。なるの。なりますよ、なる、はい、そして向こう回りましょうか。はいはいはい、いやー、で後ろ巻くのこれ、あ、エアサスになるんだ後ろね。そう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 、まあ、ドアを開けてみてもどうってことなかったっていう。ただ単に開けてみたかったっていうね。はい、はい、ちゃんと開けますよ。僕たちはそうそう、ロケが次あるから行きますよ。いやいやいや、まだまだまだ、はい、何をしたいですか。もうちょっと待って、もうちょっと、こういうハゲてねえし、ハゲてねえしっていう T シャツを作ったと。そうです、そうです。何枚作ったんですか。1枚嘘でしょ。あるでしょ。特注です。特注で、はい、1枚だけ、1枚だけ高つくわ。めちゃくちゃ高つくわこれね。今日これが見せたかったの。そうそうそう、うん、これよりね、これでこっち、あ、そう、いいです、こんなもんでいい。大丈夫、大丈夫、じゃあさよなら、はい、バイバイ、ありがとう、じゃあね、はい。さあ、確か去年のオートトレンドで岡田エンタープライズのにね置いてあった車だと思うんですけどね、シークさんでしたね、早くも先回りしてるっていうね、君早いね、足が早いね。そしてね、お話を聞くのが、彼ですけども、シークさんですね、はい、はい、去年あれ見たんですけど、そうですね、今年のモデルがこちら、こちらです。あ、一番の売りは、はい、あのホイール、はあ、ちょっと変わってる、あ、こういう、元からこういうデザインなんですか。そうですね、このデザインなんですけど、はいはい、一応白は売ってないんですけど、はい、素焼き白黒で、うん、今販売してますんで、ソリッドレーシングさんから出てますんで、あ、はい、から出てるホイールを、まあ、シークさんがこう、そうです、ということですね。これで17インチぐらい、17インチ、17インチですか。あのバンパーと、はい、このエフェクトですね、この辺が、この辺が、そうですね、シークさんの、まあ、オリジナルということになりますかね。フロントバンパー、リアもですか。そうです、リアも、リアもですか、はい、このバンパー、そうですね、ここですね、エフェクト、これがシークオリジナルということになりますね。そうですね。さあ、
そしてね、シークさんオリジナルのこうエアロパーツなんですけど、はい、おいくらぐらいで出してるんですか？全部込みで一応あの塗装までやるとなると、はい、大体全部で15万ぐらい前後。自信ないのかよ。まあまあ、あのシークさんのあの、はい、あの見ればわかりますよ。そうですね。あのフェイスブックね。そうですね。ね、はい、はい、お願いします。使い物になるんですよ。そして、はい、あちらのね、はい、シークの最初の青い車ですね。そうですね。あれ今売りに出してるんですよね。売りで出してます。おお、ちょっと車高が高いタイプですね。そうですね。はい、あれでおいくらぐらいですか？売りが。一応出してるのが155。155万、はい、で売りが165です、はい、ああっていうことで、そうですね、消費税とか込んで、そうですね、はい、全部込みで165で乗り出して、ああ、走行距離は、走行距離は1500キロ、あ、全然まだ走ってないということですね。そうですね、はい、ぜひね、興味ある方、あのシークさんの方にお問い合わせ、それからあの、ね、ネットの方でも、はい、あの載ってますよね。はい、はい、お願いします。それでは、シンジさんからでした、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、そしてですね、おなじみカラーズさんです。どうも。じゃあどうも。うちの親父の車とか薬師流のね、あのブースのあれ非常に助かっております。ありがとうございます。わかりやすくね、作っていただきましたね、まあ、ステッカー、それから、ラッピング、そうです ね、 ね、あとどんなもの、あ、そうだ、うちのね、あのこの薬師流のステッカーもカラーズさんで作っていただきまして、大好評です。ありがとうございます、ね、こういう得意な、安城ですか？そうですね、安城です。安城にね、はい、ありますあのカラーズさんですけども、イベント毎年出てるんですか？そうですね、これで3年目になりますね。なるほど、はい、まあ、反響はありますか？どうですか？そうですね、やっぱりこの出ることによって、はい、まあ、カラーズさんあったよねっていうことで問い合わせをいただきますので。なるほどね、はい、こういう例えばカーボン調のナッツが、10センチあたり180円で売ってると。そうですね、ということですね、はい、あ、見本もあるということですね。そうですね、あ、こういうのを販売、それから貼っていただくこともできるわけですね。そうですね、それもやってます、ね、はい、まあ、どうですか、番組で問い合わせっていうのも薬師流見たもありますか？ありますね、やっぱり遠くからのお客様で薬師流見てよって言っていただけて、ああ、非常にありがたい話です。はい、そうか、じゃあそろそろ次に何を作らせるか考えなきゃいけない。そうですね、考えとこかな、はい、いや、うちの親父の車もね、はい、非常に近所の人が、はい、勝手に写真撮ってくんだね、表の人。今この現在まだ放送やってないんですよ。そういうことですね、うん、多分ね、あれ岡田エンタープライズで作った車だぜっていうのが噂になってるんで、ありがとうございます。カラーさんのステッカー作っていただきました。ありがとうございます。またよろしくお願いします。今後とも薬師流よろしくお願いします。ゆう、こちらもよろしくお願いします。以上、カラーさんでした。はい、ありがとうございます。お願いします。オートトレンド2016、盛り上がってますね。まだまだ続きますが、 CM の後一旦働く車のコーナーです。ポートメッセ名古屋で行われたカスタムカーイベント、オートトレンド2016。続いてはこちらのショップです。岡田エンタープライズのおなじみのね、あのデモカーですね、ポリス仕様のデモカーですよね。紛らわしいですね、はい、そしてね、その中、お隣にあるこちらカーコーンさんですか？カーコーンです、はい、どうもね、よろしくお願いします。お願いします。カーコーンさんはあのどんな会社なんですか、こちらは？もともとはこのミニカーなんかあったりしますけどね。はいはい、ミニカーの会社じゃない？じゃないです、はい、ないです、はい、何の僕らもあの一応車の販売をさせてもらっている会社で、まあ、ドレスアップ系の車、そうですね、パーツ屋さんですか？パーツ屋ではないの？パーツを取り付けて、はい、車検対応のカスタムをしていくっていうのがメインでやってます。でこちらのプレスがデモカーなんですか？そうですね、はい、まあ、カーコンさんで出しているのはエアロパーツ、エアロパーツ、あのまたこれも OEP さんと共同で開発をした、はいはいはい、このエアロ、あそこにも飾ってありますけど、はい、とかですね、はい、なるほど。で、あの会社というか、はい、あれはどこにあるんですか？尾張朝日に、はい、
プリウスも新型プリウスとかもいろんなものを、まあ、使っていく予定ですよね。そうですね、はい、新型50系のプリウスもまた OEP さんと一緒にエアロを開発していく予定でいますので、はい、なるほど今、はい、開発中です、はい、こうリップスポイラーとか、はい、サイドステップ、はい、リアスポイラーと、はい、リアとあとウィングですね。あ、後ろもですか。はい、はい、ちょっと後ろの方も回ってこちら行こうか。あ、こういうのですかね。そうですね、はい、これとあと下の、あ、下の、はい、を開発して売ってると。はい、ちなみにこのキットで今おいくらぐらいで出してるんですかね。99,800円でセットで出してます。10万円以下でということですね。そうですね、通常はペイントが別になります。あ、さあね、尾張旭にあるカーコンさんですね、こちらですね。わ、はい、かりました。じゃあ、はい、インターネットとかこう見れるわけですね。そうですね、ウェブも、はい、ありますね。まあ、エアロパーツを、まあ、プリウスに限らず他もあるんですか。他も車種としては取り扱いはあります。まあ、エアロに関してはプリウスと、まあ、今後新型の50系のプリウスは展開していく予定です、ね。まあ、今からだということですね。はい、わかりましたね。はい、というわけで、カーコンさんでね、はい、行ってまいりました。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、ね、次のショップ行く前にですね、マーキングをしたいと思います。あーっとか言っちゃって。ちょっとあれだ、ね、マジっすか、マジっすか。我ながら達筆だな。ありがとうございます。じゃあまた来年このイベントに来れなかったら怒るからな。取材しないからな。じゃあね。さあ、そして続いてやってまいりました、ね、おなじみ M ビットフィルターさん、ね、はい、じゃあよろしくお願いします。こんにちは。お願いします。あ、いつもの髪の色変えた。地球人になったんです。まあ、はい、本題に入りましょうか。本題に、はい、ね、M ビットフィルターさんも3周年記念、はい、おかげさまで、ですか、はい、もう薬師寺流のおかげで、ありがとうございます。ありがとうございます。そしてもういろんなラインナップが増えたということでね。そうですね、はい、去年出たんですけど、これ N シリーズ用ホンダの、はい、ああ今多いですよ ね、 ね。あと軽トラ用なんていうのも出してみました。ああ、軽トラも最近ね、岡田インタープラスさんも結構出てますからね。はいはいはい、どんどんこれからもラインナップ増やして、なるほど、使っていただきたいなと思ってやっております。大体お値段はこれでおいくらぐらいなんですか。大体2000円前後で販売しておりますので。なるほど、インターネット、アマゾン、楽天などでも購入していただけますし、はい、なるほど、はい、大体交換時期とか交換のサイクルってどんなもんでやるんでしょうか。そうですね、大体1年か1万キロで交換をお勧めしてます。なるほど、はい、まあ、いわゆる、まあ、これはね、こちらにもありますけど、これが大体それぐらい 1万キロとか1年乗ったやつですかね。そうです ね、エアクリーナーだと思ってる人があると思うんですけども、これの室内と室外の、フレッシュと外の空気の中の間にあるフィルターということですよね。そうですね、エアコンについているフィルターです。エアコンフィルターということですか。はい、はい、特に今から梅雨の時期なんか臭い時がありますよね、エアコンかけた時。そうですね、ああいうのやっぱこれ原因が多いですよね。そうですね、はい、中に入っているゴミにカビが生えたりしますので。なるほど、はい、あ、そしてね、今から花粉症の人は花粉がいっぱい飛ぶ時期ですからね。そうですね、花粉もこう捉え、完璧に捉えます、ね、はい、M リットフィルターさんがね、はい、まあ、いろんなラインナップが増えたということで、今年もこのオートトレンドに参加です。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、ね、2016オートトレンド疲れましたね。ブースの裏はこんな感じになってます。そしてね、隣見るとね、これ多分大空エイジって書いてあると、岡田エンタープライズのね、裏なんですけど、ちょうどね、あれだか、これちょうど視聴者プレゼントね、ね、こらー。何、いやいやいや、視聴者プレゼント、手癖が悪すぎる。くれないからプレゼント、ついつい手が伸びちゃうわけよ。ちゃんと用意してありますか。ありますか。カモン。おー、これこれ来ましたね。こんなにいっぱい。俺の番組。私の番組です。いいんですか、このね、未来ちゃんが始まってね、どこですか、未来ちゃんは。はい、はい、岡田エンタープライズから。岡田エンタープライズから。はい、トイ
ストーリーのミュージックのオートスピーカーです。はい、次、はい、シークから、はい、ミニカーです。はい、はい、それからカーコンから、はい、ラジコンです。はい、それからエムリットフィルターからエムリットフィルターです。はい、カラーズからデカールステッカーです。はい、MGA ジャパンからラジコンです。はい、はい、カードブースからキャリーバッグです。ちょっとね、お前ら出てきてるじゃん。若野郎、お前らどさくさに負けるじゃねえよな。若野郎、君どこだっけ。MGA ジャパンです。 MGA ジャパン、あー、金太郎か。おー、ありがとう。来年からもっといいもの持ってこい。それではね、こんなにたくさんのスポンサーさん、そして関係ない人からもプレゼントいただきました。ありがとうございました。ありがとうございます。でしょ、ありがとうございました。はい、お疲れ様です。また来週、バイバーイ。